はい、こんにちは。ソニーソナフォーク修理の続きをやっていきます。前回のパートでカセットデッキなどメンテナンスを行いまして、今回は CD プレイヤーのメンテナンス、フロントパネルのボタン交換を進めていきます。いよいよ動作確認ですね。ではまず CD プレイヤーのメンテナンス。メッキカバーをこちらまず先に外していきます。ネジ2点止めとなっておりますが、裏側に両面テープついておりますので、ちょっと外しづらそうにしておりますね。はい、カバー外れました。では次 CD の蓋の部分外していきます。こちらもネジ2点止めとなっておりました。ただネジ外すだけではカバー取り外すことはできません。爪が両箇所ついておりますので、こちらを緩めてあげることで、はい、カバーを取り外すことができます。使用されているレンズ、こちら KSS240A が使用されておりました。レンズ見えますので、この時点でクリーニング進めていきます。いつも通り無水エタノールでクリーニングを行っておりますね。汚れはそんなに付着しておりませんでした。そして裏側ひっくり返しまして基板を確認してみます。もう各所結構怪しいのですが、こちらの部分ですね、特に怪しい部分、もうパターンが完全に消えてしまっているような、もう焼け焦げている跡とか液漏れの跡ですね。これは直すことができるんでしょうか。とりあえず手を加えていきます。この状態では基板アクセスすることができないので、ちょっと基板取り外せそうかいろいろいじっております。今ネジ1本緩めましたが、この時点ではまだ外れませんでした。では表の部分からネジを緩めていきます。ユニットをここの部分外せそうかなと思っていたのですが、はい、固着していただけでしたね。はい、ステーの部分からユニットを取り外すことができました。開閉用のモーターのケーブル外して分離 OK ですね。ただこの時点でもまだ基板アクセスすることができません。ということで、こちらモーターの接点部分ですね、ハンダを吸い取って基板を分離することにいたしました。ひたすらハンダを吸い取っていきます。モーター2箇所のハンダ吸い取りまして、ちょっと固着しておりますが、はい、基板浮き上がってきましたね。それからピックアップレンズのケーブルついておりますので、こちらは外して分離 OK となります。裏側の部分、こちらも見てみます。はい、こちらも全体的にちょっと液漏れの跡見受けられます。チップコンデンサーから液漏れっていうんですかね、なんかそういう部分もちょっと怪しいですね。そしてこちらの映像はちょっとチップコンデンサー持ち合わせないので、普通の電解コンデンサーに付け替えました。一旦この状態でチェックしてみようと思います。はい、表面っていうんですかね、こちらの部分も、はい、クリーニング行っていきました。一部ジャンパーをつないでちょっとショートしてそうな部分ですね、加工しております。続いてはフロントパネルの部分ですね、こちらをいじっていきます。ネジは最初の分解のパートで取り外しておりますので、はい、簡単に分離することができました。ただボタンの数非常に多いです。すべて交換しようか、よく使う部分だけ交換するか、不要の箇所だけ交換するか悩みましたが、はい、せっかくなので全て交換しようと思います。交換の手順としてはもうおなじみですね。ハンダを吸い取って、あとはラジオペンチでタクトスイッチを全て外す。そして新しいタクトスイッチをつけてハンダを持っていくっていう作業になります。今こちらの映像は全てハンダを吸い取った後になります。そしてラジオペンチでひたすらタクトスイッチを取り外しております。ただ力任せにやってしまうとパターン剥がれてしまいますので、ちょっとひっつきこちらある部分についてはハンダを再度除去しながらボタンを取り外していきました。
極力力任せには作業しないように心がけております。いくつのボタンがあったのでしょうか。ちょっと数えるのも面倒なので、ちょっと映像でボタンの数数えてみてください。ではこの状態から新しいボタンに付け替えました。はい、このような仕上がりとなります。タクトスイッチはすべて足2ピンのものとなっておりました。はい、ハンダの仕上がりは素人なりというような感じですね。ではいよいよ動作確認まで組み上げていきます。はい、数秒で組み上がりました。というのは冗談で、はい、編集しておりますね。電源はいつも通りちょっと外側に置いております。ではまず電源を押してみます。バックライト無事点灯しまして、コードも十分です。でアンプのブーンという音なのですが、若干収まったかなという程度になっておりました。完全に除去することはできないので、まだコンデンサーの交換とかいろいろ部品の交換必要かもしれません。そして問題の CD、TOC は問題なく読み込みました。そして音声は、はい、メーター振りません。音が出ませんでした。やはり一部の部品交換だけではダメですね。そして次にカセットデッキの動作確認。こちらはベルト交換を行っております。再生、はい、問題なく行われました。そしてリバース、こちらも OK ですね。ただ残念なことに早送りするとなぜかヘッドが上がって早送りとかの動作が止められてしまうんですよね。実際この映像を撮っているのは5回ぐらいカセットデッキばらした後になります。手動で動作確認するとヘッドは上がらないのですが、こういうふうに電動で動かすとなぜかヘッドが上がってしまうと。そしてもう一つのデッキ、こちらは再生すらされませんでした。ただ何度かやっていると問題なく再生されるので、どこか固着しているのかなと思います。ただパート数も3まで出ておりますので、カセットデッキの手の加える部分は一旦終わりたいと思います。再度分解いたしまして CD デッキを取り外しました。そして今回ドナー品を用意いたしました。ソナホーク ZS5 のものになります。違いとしてはオプティカル端子、こちらの回路が設けられているかというところになりますね。この ZS5 は知人からいただいた機種で、モーターが壊れているよということでもらっております。ということはこの基板は生きている可能性があるので、この基板を移植したいと思います。ハンダを吸い取ってネジ外して基板を取り外すという工程ですね。結構作業自体は地味な映像になってしまっておりますね。ただこれで CD 無事再生してくれれば御の字かなと思います。デジタルのオプティカルが使用できなくなるっていうデメリットは出てしまうんですけども、それ以上の効果はあるかなと思いますので作業を進めております。今ネジの位置探しておりますね。はい、このネジ1本取り外すことで基板分離することができます。あとは開閉用のモーターのこのフレキケーブルを外して、はい、基板取り外せました。ちょっとまだハンダついておりましたね。はい、なんとか取り外せました。では ZS5 の基板を ZS7 のユニットに取り付けていきます。取り付けは本当にポン付けですね。基板を差し込んでハンダを盛り直して作業完了となります。では
この状態で動作再度確認してみます。トレイ開閉は問題なしです。そして CD 回りますが、なんと TOC 読み込んでくれません。いろいろ検証した結果、ZS7 のユニット自体は生きておりますが、ZS5 の今取り付けた基板ですね、やると TOC 読み込まなくなってしまいます。そしてモーター壊れているよと言われていた ZS5 のユニットにこの ZS7 の基板を取り付けると、モーターは壊れておりませんでした。ということは ZS5 の基板もモーター回路側で何か壊れているということになります。もう年数が年数だけにほぼほぼもうこの機種の CD ユニットは壊れるということでしょうかね。はい、ということで今回の修理は完了することができませんでした。いつもの完成の映像をお届けすることができなかったのでちょっと残念ですね。見た目非常にかっこいいだけに自分の技量不足っていうのもありますが、やはり古い機械なのでもう代替の部品っていうのは用意できないっていうデメリットもあるところがちょっと惜しいところにはなりますね。はい、ということでちょっと残念ですが、今回の動画はここで終わりたいと思います。動画ご視聴いただきましてありがとうございました。参考になったなぁですとか、他のパートも見てみようかなと思ってくださった方、よろしければ高評価、チャンネル登録をお願いいたします。それでは次回の動画もよろしくお願いいたします。